説明しよう。チャンスバトルとは、見捨てられたでチャンスを使い、殺し合うバトルである。この最強のチャンス使い。煮干しの実力見せてやる。今日は運が悪いから負けても仕方ないわー。負けた時の保証しやがったこいつ。食らってやーんの。違うもん。あえて食らって油断させてるだけだもん。下手くそやん。違うもんこれは作戦だもん。下手くそと思わせる作戦だもん。もう無言になる。私の神プレイを頭に刻むがよい。